ジャン君。ジャン君。はい、見つけた。今日も日差しは天気良さそうだから暑いね、きっと。そして、ここではスリスリ。はいはいはい。はい。朝始まりです。昨日仕事で結構しんどい思いをしましたので、今日はゆっくりやります。はい、ポンちゃんも日向ぼっこ参加のようですけど、当たってないよ。はい、当ててあげよう。ちょっとこっちにずる。あ、これだと部屋が温まっちゃう。パンちゃん、もうちょっと奥に行った方がいいね。パンちゃんはジャックのそばにいたいだけじゃない？そうね。のどかな風景でございました。ダバダバワンダバダバワンダバダバダって今頭の中でよく鳴ってんだけど。なんで？ウルトラマンのウルトラ警備隊の歌だと思う。ということで、これ何？これは、大きな背中みたいな。クッション。なんだっけ、三村姉さん。ミーだよ、ミー。三村さんじゃなくてミーでーす。ミーのクッションいただきました。はい、どうもありがとう。ワンダバダバワンダバダバワンダバダバ。あ、ポンちゃん、ポンちゃん開けるから乗ってくれる？乗る、乗る。はい、ポンちゃんなーぞ。はい、乗る。乗るかな。ちょっと乗るのには高いかな。もうちょっと俺がぺっちゃんこで支えればいいんだね。マオイさんか。マオイさん枕にちょうどいいじゃん。ちょうどいいかな。うん。結構。跳ね返りも。そう、すごい。これはね、このぐらい圧があった方がいい。すごい。圧。はい、次、クロワッサン。
ワンダバダバ、ワンダバダバさんの袋、こっち入る？結構大きめになるんだね、うん、そうだね、はい、これはあれにできますね、なんかお買い物の時にね使います。そして、あ、潰れちゃった、潰れちゃってる、コーヒーかな、はい、森彦の時間、北海道コーヒー店森彦、はい、ありがとうございます。なんか素敵なパッケージ、今日はたくさんあるので、どんどん行かないと、はい、ホションのブレンド、はい、ホションの紅茶じゃなくてコーヒーってこと、コーヒーって書いてある、そういうことがよく分かってない、コーヒーだ、あ、鏡のように映ってる、ホション好きなんだ、ワンダバダバ、ワンダバダ、うん、何ですかそれ、うん、なんでずっと言ってるのじゃん、なんだろう、重たいよ、なんだろう、濃厚ソース、リンゴって書いてあるね、完熟ソースとは、へえ、あ、こっちがさ、要するに野菜と果物、フルーツいっぱい入れたソースって、ね、うん、野菜と果物でできたソース、美味しそう、へえ、何につければいいのかな、ステーキじゃないの、え、そうなの、お野菜、あとで舐めてみてね、うん、決めましょう、野菜かと思って、はい、ありがとうございます、なんか珍しいものをたくさん持っちゃうね、なんかね、何だろうこれ、広げるだけ簡単にお花が作れます、花飾りペーパー、はい、あ、もしかしたらあの昔さ、うん、学校とかでこれ一生懸命折って、ああ、これここに輪っかが作ってるね、うん、でここに花が、はいはい、はい、お母さんとかが、お誕生日とかそういうやつね、そっか、そうそう、なんかあのなんとか祭の時とかイベントにね、そうそう、一生懸命作らされたよね、はい、はい、毛玉配慮毛玉配慮っていうタイトルになってる、ありがとうございます、そうそう、よく毛玉吐くからね、うん、ましたらね、おちゃんの好きな、カリカリだよ、え、これは、はい、スナフキンと、ま、ムミン系ガムだね、ガムだ、そうそう、なんか最近ムーミンでさ、お、ぐるぐるいってる、めっちゃぐるぐるいってる、ムーミンのものがすごく増えて、うん、ね、そう、ちょっとなんか誘惑に負けそうになるんだよね、頑張って誘惑に負けないようにしてるんだけど、いただいちゃいました、これは、これは黒猫、ポンちゃん、本当だ、ポンちゃん、はい、はい、ポンちゃん、すごい、すごい、鼻息荒いよ、ポンちゃん、中に何か入ってる、あ、そっか、なんだろう、ポンちゃん、鼻息荒いのね、ん、イヤホーン、え、イヤホン入ってるよ、これ Bluetooth 系、 Bluetooth 系、あ、ありがとうございます、なんかまた立派なものもらってきたよ、ポンちゃん、そしてその入れ物のポンちゃんってことね、はい、すげえ、なんだかすげえことになってるから、ふがふが言ってる、お、なんだこれ、エビだ、クロワッサンかと思ったらエビでした、ポンちゃん、はい、エビだよ、エビ、エビ、はい、ポンちゃんとバゲット、フランスパン、バゲット、はい、それとマオイママさん、久しぶりにガチャガチャいただきました、また旅入り猫のおもちゃ、ガチャガチャ後でやるでしょうね、うん、これがまた旅入りってことなんじゃないかな、この、これがついてたとか、についてたとか、これが、こういうことだ、ね、これかな、こうかな、うんうん、はい、はいはい、ふがふが、ふがふがしてるね、はいはい、ぐるぐる、ふがふが、じゃん、はい、ガチャガチャ、後ほど開けたやつをお見せします、ちょっと待ってください、じゃあこっち置いといて、なんかすごくいっぱいいろいろ入ってるよ、はい、よいしょ、ノート、あ、はい、ちょっと、あ、ノート、ノート、にゃんこの柄のノート、ノート、はい、よいしょ、ちょっとね、そしてジャポニカ合宿集帳って書いてあるね、なんだろう、メモだね、きっとね、よく開け方が、あ、いたいた、できました、うん、なんか細かいものがたくさん入っています、よいしょ、これをこういうセットだったのかな、うん、なんだろう、
ポップアップスケジュールを書くのかな、 AM、PM になっててね、うん、はい、スマホの形、ありがとうございます。次行かなきゃいけないので、あ、はいはい、はい、あ、これも付箋、そしてなんか可愛いがまぐち、そしてまだあった、はい、まだありましたよ、そう、盛りだくさん、でも盛りだくさんで申し訳ないよね、なんかね、うん、お OFJ 基本だしカツオ、お日本、日本じゃ人間用かな、人間っぽいね、だしだからそうじゃないかな、ね、ありがとうございます、うん、ありがとうございます、美味しいものが作れそう、うん、そしてこれで、はい、これも多分これ敷いて、あ、クッション材用みたいにしてこれを入れてくれたんだね、はい、ありがとう、ジャパン、いっぱい、はい、ジャン君も出てきました、さあ、ということで、引き続き、次はこんな感じです。なんか同時に届きました。はい、じゃが、寝る。じゃが、お湯を入れて、ね、ポテトサラダっぽいやつ。寝ると、軽食ポテトになる。へー。おやつなんだね。最近気に入って食事代わりに食べているスナックです。はもちろん、おやつにも、何よりカロリーが少ないのでいいです。へー。なんか味がね、2つあるよ、うん、こっちが、こっちがコロッケ味で、そっちがピザ味、へぇ、もう1個あった、珍しかね、初めて見たね、そして、はい、ケンちゃんの、はい、マンゴーサイダー、マンゴーみたいな感じのボトルになってるのね、かわいいよね、こっちスイカなの、はい、スイカ。かわいいスイカ。これはパイナップル。パイナップル。すごいね。全部そのパッケージがかわいいね。そして、カボス。はい。カボスです。これは料理に使えるね。うん、カボスおいしいよね。そして、よいしょ、ふっとい魚肉ソーセージだ、はあ、初めて見た、なんか立派な、物の良さそうな、うん、すごい、うちが買ってるやつとちょっと違う、ちょっと違うね、あの普通のだもんね、うち買ってるのはね、これは南高梅、梅だ、梅、美味しそう、梅干しとか大好き、梅干し、その梅干し、なんか梅干しっていうか、なんか、うん、お菓子みたいな入れ物に入ってるタイプの梅干しだね、うん、あ、本に乗られた、はい、乗りますわ、まあ、そりゃね、ちょうどいいもんね、ポンちゃんね、あ、ほら、ポンちゃんたちのおやつ、はい、はポンちゃんの、はい、ジャン君の、ポンちゃんのヤッホーです、はい、はい、そしてさあ、なんか大きな入れ物ですけれど、大きなのがね、入れ物です、なんか楽しげなものが入っています、ダクロケンのスケッチブックシリーズえ、バッグサイズだね、なるほど、ありがとうございます、あ、後で開けてみよう、この中から、この中から、うん、これが出てくるわけだね。ね、スケッチブック。スケッチブックも、ここに入るわけだね。で、あのちっちゃいやつ、あの前にいただいたスケッチブックのちっちゃいやつ、うん、そこにあるよ。あ、そうかそうか。これね。うんうん。全部これ。かわいい。このシリーズ好きだもんね。はい、どうもありがとう。ありがとうございます。お、これは何だ？ナッツだね。素材で飽きのこないしっかりした味に仕上げました、かぼちゃの種、ひまわりの種、カシューナッツ、くるみ、お、好きなやつ、ナッツ、好きなやつ、ナッツ、もう画面に入りきりませんなんかね、すごい、なんかまたね、ムーミンのものが届いたの、はい、全然知らない、私ムーミンのおまけの雑誌ってことね。雑誌より最近はおまけがメイン。そういうことなんだね。うん。
これもムーミンだね。ちょっと開けないと中に入ってるの。はい、こんな感じのがあって。これも後ほど開けた後お見せします。ムーミンの冷感マスクとポーチセット。これもムーミンで開けないと。雑誌は、うん、後でじゃあ。はい。はい。はい。あ、あとなんだっけ、ね。はい。なんか立派な。ちょっと待って、お手紙ついてる。よいしょ、よいしょ。お、取れない。はい、猫耳ボックス。これは後ろ可愛かったので送りますって書いてあるんだけど、ボックス。いわゆる段ボールの箱だけど耳がついてるのね。うん、でしかもジャン君とポンちゃんになっているということです、ね。おお、そうなんだ。少し色を足さなきゃいけないけどね、ジャン君の方は。そうだね。そっか、それ、はい、でもジャン君とポンちゃん入れるね、きっとね。そうだね、ちょうどいい。入れようか。入れようか。入れようね。はい。まだあるのね。なんかもうちょっとあったよ。なんかすごい盛りだくさん。お誕生日じゃないのにいっぱいもらっちゃったよ。これは何かな？自転車の後部タイヤのワイヤー等に取り付けるライトだそうです。残念ながら猫だけ売り切れだったので虎にしてみました。へえ。へえ。後ろから光るから危険じゃなくなるってことかね。うん、そうなのね。ありがとうございます。やってみます。お、猫ちゃん、海賊、猫海賊です。はい。かわいい、カルビーだね、うん、おしゃれなものたくさんありがとう、うん、そして美味しそうだった。なんかカラフルだね、うん、いい色合いだね今日ね。なんか元気な感じ。はい、どうもありがとうございました。ジャン君がこんな感じで お礼を言っております。そしてポンちゃんは乗ってます。でもこれを開けてみたいです。うん、後でじゃあ開いたのをずらっと並べよう。うん、そうだね。はい、ポンちゃんからの先ほど紹介しきれなかったなんかこう剥いて出したやつ。はい、これがマスク、冷感というマスクですね。それからムーミンのマスクです。これ。はい。こっちも冷感。はいはい、ああ、ポンちゃんが怪獣が来た。怪獣に。負けない。はい、キツネです。そしてこれが何だったっけ、なんか多分ワンピースの何かなの。ワンピースのキャラクターうち知らないんですけど。そうなのね。そしてガチャガチャなのに扇風機入ってたよ、扇風機入ってたよということですね。そう、ガチャガチャで扇風機、これを抜くと回り出すらしいの。はい、このスケッチブックのバッグもこのような感じで、うん、大丈夫だね。そうなの、マスクとこれが一緒。ミーのポーチがついてて、はい、この辺が入れ物に。そうなの、ちょうどこれが入ってる。さあ、ムーミンの可愛い入れ物があって、はい、ちょうどこれがちっちゃいの、これこれがこれって感じですね。そうそう、はい、どうもありがとうございます。これはティッシュ入れです。